三冠王編集長の順守です。三冠王調査隊長のマリです。さあ今日のテーマは、はい、この春社会人デビューして頑張ってる 新入社員も多いと思いますが、そうですね、編集長はどんな企業なら働いてみたいですか？まあどっちかというとボトムアップ型で自分で功績に持ってできるような企業の方がいいね。ボトムアップ型で、はい、課長のハンコがいって部長のハンコがいっていうパターンは嫌やな、どっちかというと。かっこええな。なんで怒ってるんですかあんた。いやボトムアップとかも言葉かっこいいなと思って、あでも違うところで使わんとと思って。ボトムアップも大事ですけど、はい、社員食堂がある企業も魅力的ですよ ね、やっぱり今、うん、社員食堂ブームですね。タニタが本出したりもしますから ね、今日はそんな感じのことを調査してきました。その感じのことってその関西三大社員食堂、まずはこちら。こちらの社員食堂は企業案内に訪れた学生さんたちを虜にしているそうです。田中が訪れたのは金属加工を行う企業山本製鋼。社員数およそ60名を抱えるこちらの企業は、社員がプログラミングしたものを機械が自動加工するという最先端を行く企業なのである。そんな会社の社員食堂とは一体。うわどこからどう見てもカフェテリアです。そうこちらの食堂は新社屋移転に伴い会社の一番いい場所に設けられた社員食堂なのだ。さらに社食のお味も。お野菜がシャキシャキでお肉にもしっかり味がついてますね。美味しいです。でもどうしてこんなにもおしゃれな場所に社員食堂を作られたんですか？今まで机をずっと並べて椅子を並べて型を横にしてテレビがただテレビから聞こえてくるその音だけで黙々と食事をしてた、まあ、そういったところやっぱり払拭をしてやりたいというふうなそういう思いでこういうスタイルにしてましたね。お昼今どんな雰囲気になってるんでしょうか？もう今までと違って笑顔のあふれる笑いの絶えない、まあ、そういったお昼 の間になってますね。もうその笑顔がやはり一番我々の一番喜びですね。社食が変われば社員も変わる。笑顔が絶えない社食なのである。続いてはやっぱり食べるとこっていうのはほんま文化の一つやからね、うんうん、やっぱこれからはやっぱりこう社内のやっぱ食文化が面白いですね。そうですね。シュウさんは後輩とかどんな方法でコミュニケーション取ってるんですか？後輩先輩と。ね吉本はね、うん、やっぱりね劇場のね楽屋に入るところのホールがありますよ、そこね、はい、ここにね新人で座る時で勇気いんのよ、うんうん、でもそこに座ってると先輩方喋ってる中にこう会話入っていったりとか、うんうん、で突っ込めたらこうだんだんこうテレビでも遠慮なく突っ込めるようになるやん。本番で楽になる、ま、前そうそうそれが初めて NGK 入ったらあそこ座ったら緊張すると思うね。みんなあそこ入らんと今ゲームしてるやつも多いけどね、やっぱりあそこでこう叩こうとほしいね。そこが社員食堂的な感じなんです。社員食堂みたいにね、名古屋かでもない、名古屋かではない和やかなふりしてるけど勝負かけてるからねみんなそこで、うん、まあでもこの食堂でこう、うん、社員が活性化するとか笑顔になるというのはね、一つのソフトとして面白いですね、うんうん、はい。じゃあ編集長、はい、関西三大社員食堂は参加も入りですか？絶対一回行ってみたいんで決定。